Peggy 16. 皆さんこんにちは、ハプコンの辻本です。今回はデベロッパーダイアリーという形で皆様にゲーム情報をお届けしたいと思っております。というわけでですね、今回も開発から2人呼んでおります。まずはこちら。はい、モンスターハンターワールドアイスボーンで、アートディレクター、エグゼクティブディレクターをしている藤岡です。よろしくお願いします。はい、そしてこちら。はい、今回ディレクターやっております市原大輔です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、というわけでこれからゲームの情報をお伝えしていきますが、やっぱり狩りに行く前の温泉っていいですね。そうですか。ねまあ今回雪国ということで、暖かい場所も作りたいなっていうことで、ちょっと今日また紹介すると思うんですけど、ちょっと温泉実はやってまして、どうしても辻本さんこの演出したいっていうことで、どうしても本当になんかもうスタッフ総出でこう合成していただいて、ね、はいね、もしというわけで後で結構温泉のシーンとかも出てきますので、これが何という意味があるかっていうのを皆さん分かってもらえると思いますので、じゃあまず始めていこうと思うんですけど、まずは最新のプロモーション映像からご覧ください。どうぞ。皆様に最新のプロモーション映像を見ていただきましたが、その中にもいろんなシーン出てきたんですけど、そこをもう少し、今日詳しく皆様にお伝えできたらと思ってますので、ここにいる2人と、いろいろ説明させていただきたいと思います。まずはですね、セリエナっていう拠点っていうのはもう発表されているんですが、周回エリア、こちらの方が先ほどのシーンにもあったと思うんですけど、そうですね、そちらをちょっと一回紹介していただきたいと思います。今この我々が使っている温泉がですね、今回伊手地っていうことです。寒冷地なので、拠点はこうやっぱほっこりしたいねっていうのもありまして、でみんなで集まってこう温泉で楽しんでもらえるっていうのも、一個いいかなと思って今回温泉を結構軸に集会所を作っております。
今出てるところはこれだから集会所の中に存在するってことだね。はい、集会所の中に、温泉が併設されているような感じ。でも温泉ってやっぱ防具つけたまま入るんですか、あれは。そうですね、防具をつけたまま入るんですけど、ボタン一つで、温泉に入る用の衣装に切り替えることもできるので、雰囲気を出したい方はそういう切り替え機能を使ってもらって、楽しんでもらえればなと。じゃあお好きなようにって感じ。そう浸かりながらこう固有のジェスチャーもできますので、ちょっと映像にもあったこうバチャってこう湯船飛び込んだりとか、水かけ合ったりみたいなのがちょっと楽しめる要素もあるので、みんなでこうワイワイ楽しんでもらえたらなっていう場所ですね。もちろん食事ができたりとかいろんな機能がついてます。そうですね。あとこれサウナですか？これサウナですね。空境のハンターたちの我慢比べの場所ね、だんだん暑くなってくるからね。音もあれすぐね上げてますけどね、はい、もうヨロヨロです細かいですけど、こういう足湯もできたりとかして、足だけをこう湯につけて暖を取るっていうものが、こんな感じで音も取って戯れることができる。なかなかこういうモーションを取れるってことですね。そうなんです。この足湯に浸かるとね、音もがここにねこうちょこんってきてくるんですよ。あれがねそもそも可愛い、意外と大きいでしょ。でかい。意外とでかいですこの辺からちょっと集会所でなんていうかな、こう利便性を少し、追求して、今回集会所でもこう日々のクエスト行って戻ってきてのサイクル、遊びのサイクルを、遊びやすくしたいなっていうのがありまして、集会所の施設の利便性上げてます。集会所にみんなで集まって、モンスターハンターワールド遊んでもらうというところをもうちょっと強めたいなというところで、暗転を挟むんですけど、労働を挟まずにストレスフリーで加工屋さんに行って武器防具が作れるというのを入れ込んでおります。今回重ね着はもう加工屋で管理するようにしましたので、結構この中華エリアでもより利便性を上げてるというところで、他にも利便性が上がってるところっていうのはあるんですね。はい、そうですね。調査資源管理所だったりとか植生研究所だったりとか、クエストのモンスターハンターのハントのサイクルの中で必要な施設っていうのは、入れ込まれております。サークルの方は、サークルカードというものを新たに用意しまして、これは自分のサークルリーダーの方が編集できるようになってるんですけど、自分のサークルがどういうものなのかっていうのを記入して、サークルに入ってほしいなっていう人に渡せるようなカードになってます。でこのカードを受け取ったら同じ集会所にいなくても、後から参加申請ができるので、その場で決める必要がなくっていろんなサークルを見比べながら、どのサークルに入ろうかなとかっていうのを選べるようになってます。そうです。だからギルドカードを渡すような感じで、とりあえずそのサークルカードを渡しとけば、少し離れちゃっても、なんかそのサークルでこうコミュニケーション取ってもらえればなという感じですね。はい。またサブリーダーも今回そうですね。はい。サブリーダーという機能も追加してまして、このサークルカードっていうのを渡せるのと承認できるのはリーダーとサブリーダーだけになってますんで、任命された人は責任重大なんですかね。サークルのエンブレムも編集できるようにしてるんで、はい、いろいろその辺使いやすくなってるんで、はい、はい、ここもより強化されてますということです。今までは、シングルとマルチと2つの難易度、マルチプレイの時はマルチ用の難易度、1人の時はシングルプレイ用の難易度と2つの難易度しかなかったんですけど、今回はワールドも含めまして全てのクエストに2人用の難易度というのを用意しております。ということはソロと、2人と、マルチ、っていう難易度に3段階の難度設計になってます。はい、例えばですね、マルチから2人に減っちゃうクエスト上で減っちゃったりとか、2人でプレイしてても1人になっちゃうケースってたまにやっぱあることもあると思うんです。今回戻るようになっておりますので、じゃあ状況に応じて難易度がまた変わると。そうですね。プレイヤーの状況に応じて、人数に応じて難度が変わるようになっております。今までよりこうマルチを気楽にやりやすいはずです。はい。2人難易度も追加されるということで、2人でプレイすることも多分増えるんじゃないかなと思うんですけど、2人でプレイする時って、オトモアイルがついてきますので、もちろんオトモアイルも進化してますということですね。はい、進化しております。新しいオトモ道具が追加されております。身代わりになってくれるような、やつですね。かかしがこうボインと出てきて、モンスターのヘイトを取ってくれるかかしですね。モンスターあれを狙ってくるんですね。そうですそうです。こう大筒で攻撃的にそこから爆弾がどんどん降ってくるようなタイプの、ミツムシのやつ、倒れたら復帰させてくれるやつっていうのもど根性系でありますし、あとは
他の道具の、分取りとかあと罠とか、その辺のものにも全てちゃんと上位のものがありますので楽しみにしておいてもらえたらと思います。アイスボーンが発売されたらアイスボーンを購入されてる方と、はい、逆に言うとまだアイスボーン購入されてない方っていうのも出てくるんですけど、はい、その方々も今回マルチプレイができるというシステムにさせていただいておりますので、ご安心くださいというところと、はい、そこの特徴をちょっと紹介してもらえますか。未購入の方がアイスボーンのクエストを受けることはできないんですけど、未購入の方が遊べる上位下位のクエストっていうのはアイスボーン購入ユーザーと一緒に遊ぶことができます。はい、ということは僕がアイスボーン、購入している状態で、市原がまだワールドの状態だったとしても、僕は助けに行くことができると。そうですね。はい。でもこれです。まだ、ワールドをクリアしてない人もアイスボーンご購入いただくと、なんでそのワールドの部分を遊んでる時でもクラッチクローバーとか足アクションを使えます。使える、はい、使えるんで、はいはい、使いたいなって思ったら、はい、アイスボーンを買っていただければですよね、はい、すぐに、はい、すぐにです。ですよね。でさらに、はい、ここから始めるマスターエディションをご購入の方とかでいうと、もうそこから初めから新アクション使える回から、はい、なりますので、はい、いろんな楽しみ方をぜひしていただけたらと思います。はい。はい、次はですね、もうご紹介させていただいております新拠点のセリエナ、こちらの方のマイハウスを紹介したいと思います。セリエナのマイハウスについては、家具だったりとか、壁紙だったりとかっていうのを、自分の好きな形にカスタマイズしていけるようなマイハウスになっております。なるほど。はい、家具の、配置自体はあんまり好きにいじれないんですけど、家具自体の形、を変えることもできますし、その家具に貼られてるその柄だったりとか色だったりとか素材だったりとかっていうのを結構いろいろカスタマイズできるようにしているので、結構自分の好みの部屋を作れるんじゃないかなと。今回はじゃあ自分なりにどんどんカスタムして自分好みのマイハウスにしていこうみたいなのをちょっと取り組んでもらった感じですね。家具とかどうやって手に入れていくんですか。はい、家具は、普通にクエストクリアだったりとか、納品依頼の達成とかでゲーム内で手に入れることもできますし、今後のアップデートでも家具は追加していく予定でございます。今回のデラックスキットの方に、実はね、そうですね。はい、皆さん家具ってなんだろうとずっと思ってたと思いますが、ずっと言えなかったやつ。デラックスキットにも入っております。マイハウス自体のテーマというか変えれる、ものがありまして、基本木造りだよね。木で柱とかも木なんだけど、今回デラックスキットに入っているやつはその石造りのもの、中世のお城みたいなものにゴラッと変えれるので、意外とマイハウスちょっと外出れるんだけど、外から見ても外観も全部変わってるっていう。じゃあそこまで結構、マイハウスカスタマイズしたらやっぱり他の人も呼んで見てもらったりとかしたいと皆さん思うと思うので、そちらの方はですね、ちょっと発売日にはちょっと間に合わないんですけど、発売後のアップデートで、自分のマイハウスとかにも他のプレイヤーが招待し来たりとかするようなことも今考えておりますので、ぜひご期待ください。次はビューモード、こちらの方をご紹介したいと思います。スタートメニューのシステムの方に、ビューモードというモードを追加しております。でこれもある程度自由にカメラを動かして普段と違うそのカメラの角度というか見た目の絵を作れる機能になっておりまして、これを使ってみんなでスクリーンショットとかを撮ってもらいたいなというふうに思って実装されている機能でございます。結構ポーズを変えたりとかもできるんですか。そうなんですよ。ジェスチャーの方も今までは結構踊りだったり、動きがメインだったんですけど、思い思いのポーズを決めるっていうジェスチャーを今回多く入れさせてもらってるので、みんなでポーズを決めてそれでパシャッと1枚撮ってもらうとかっていうような楽しみ方もできるんじゃないかなと思います。今回はお供も一緒にポーズ撮ってくれたり、ジェスチャーも同じリアクションをねしてくれたりするので、全体でみんなで一丸となって絵が作れるんじゃないかなっていう。これは撮影はどうやって行うんですか。撮影は本体の、ゲーム機本体の方のスクリーンショットの機能を使って撮影していただく形になります。この辺はハードの性能を使っていただきたいので、それぞれのハードのスクリーンショット機能で思い出の絵を撮ってもらうといった感じですかね。
はい、次はですね先ほどのプロモーション映像にも出ておりました、3頭のモンスター、こちらをご紹介したいと思います。ではまず1頭目お願いします。アンジャナのアシュですね。はい、モンスターハンターの方ではですね、通常種っていういわゆる元になるモンスターっていうものを、それよりさらにハイランクに行った時にちょっと遊び心地も若干変わってくるこのアシュっていう存在がいて、通常種にとちょっとこう表裏一体というか、ある程度遊んでいただいてるプレイヤーならリオレウスとかリオレイヤとかあとディアブロスとか、上位に行った時に少しね遊びが変化するような、アシュっていう存在がいたと思うんですけど、そういったものもですねアイスボーン、どんどん出していきたいなと思ってまして、今回は、アンジャナフの方を出してますね。通常種の方が、非属性だったのに対して、今回、アンジャナフアシュの方は、雷属性の方を獲得したんですけど、その雷属性をメインに使ってくるというよりかはどちらかというとその、帯電することで、モンスター自身のフィジカルの部分を強化していくような、ね、噛みつきにちょっと雷の属性がついたりとか、そういった感じで、より蓄電をどんどんしていって、電気を雷を使ってくるっていうような、モンスターですね。ピークになるとかなり激しい行動をどんどんしてきますので、なるべくその蓄電の状態をねプレイヤーはこう下げていきたいというか、そういったものが多分攻略の鍵になってくるかなと思います。じゃあ次、2頭目のモンスターいきたいと思います。お願いします。はい、次はオドガランアッシュになります。はい、オドガランアッシュですけど、もともとオドガランってこう肉の塊をこう持ってね、それを食べるとちょっと強くなるっていう習性を持ってるんですけど、このオドガランアッシュはその辺をもっとグッと強めたモンスターにしたいなと思ってまして、獲物の肉をもう普段からずっと持ち歩いてて、それをこうお腹が空いたらすぐに食べちゃうので強化された状態っていうのがかなり頻繁に起こる、モンスターになってます。さらに竜属性の方も、持ってますので、攻撃を食らうことで自分の武器の属性とかっていうのを無効化されてしまうので、しっかりと見て立ち回るっていうところを重要視してもらえればなと。であと、通常種の方は結構こうピンポイントにガッとこの範囲をっていうのを狙ってくるモンスターだったんですけど、結構広範囲への技とかも獲得してたりとかするので、ちょっと結構遊び心地も変わってくるかなと思います。今日紹介できるモンスターとしては最後のモンスターになるんですが、過去シリーズのですね、モンスターハンタークロス、こちらの方から大人気モンスターのディノバルトが登場いたします。赤と青がね結構特徴的な広角をしてるんですけども、非常にこの尻尾がかなり特殊な形状をしてるっていうモンスターですよね。はい、そうですね。尻尾の形状が体剣のようになってまして、これを使って狩りをする、そういう生態を持っているモンスターで、過去作にもありました尻尾の赤熱化だったりとか錆状態だったりとか、そういうサイクルっていうのは基本的に残したまま、モンスターハンターワールドで追加アクションを増やしたのかというようなところを、楽しみにしていただければなと思います。はい、基本的なこうモンスターディノバルドが持っているこのね赤熱して熱を帯びた、尻尾を振り回して、こう大ダメージを狙いながら火を溜めていくんですよね。こう熱を溜めていった時に火のブレスが入ってくるんだけど、その火のブレス自体にもちょっと、クロスの時にはないような変化を、つけてますので、そういったところで、ワールドらしいそのちょっとした駆け引きの、楽しさが、出てるモンスターになってると思いますね。で、今回ですねご紹介できる、モンスターはこの3頭になるんですけど、この他にもアイスボーンにはもモンスターいるんですが、その情報に関しましては、今後の、情報を期待していただけたらと思います。はい、それではここでですね、商品ラインナップと発売日、こちらの方のおさらいをしたいと思います。モンスターハンターワールドアイスボーンは、今年の9月の6日金曜日に全世界同日発売となっております。すでにモンスターハンターワールドをお持ちの方はこちらの商品をストアでご予約いただくことで発売日からアイスボーンをお楽しみいただけます。発売日からゲームを始める方はゲーム本編とアイスボーンがセットになったマスターエディションがおすすめです。ご予約はお近くのお店にお問い合わせください。さらにご覧の重ね着装備やジェスチャー、スタンプ、マイハウスの家具などが含まれるデラックスキットがセットになったデジタルデラックスも予約受付中です。これらの商品ラインナップすべてはご予約または早期にご購入いただくことで限定特典ゆくものシリーズの重ね着装備を手に入れることができます。
はい、今回お伝えできる情報は以上となりますが、皆さんいかがだったでしょうか。次の情報に関しましては、8月頃皆様にお届けできる予定となっておりますので、ぜひご期待ください。それでは最後はいつものあの言葉で終わりたいと思います。いきます。はい、いきます。はい。一狩り行こうぜ。